はい、こんにちは、ゾットマンです。新年明けましておめでとうございます。新年早々ね、緊急事態宣言が出ちゃったのでね、またキャンプに行けずに、今日はね、今日もか、ここ会社で YouTube の撮影してるんですけど、僕のね大好きなこちら豚耳、違う豚麺ですね。昔はね、なんか家の近くの駄菓子屋さんとかでねよく売ってたんですけど、もうここ最近はねコンビニでも売ってますもんね。さっきコンビニ寄ってきて豚麺があったんで、おっと思って急遽ねちょっと動画撮影して食べてみようかなと思ってます。やっとできたんで、じゃあ食べたいと思います。うまそう、うまっ、うめえな。毎回会社で飯食ってるけど、もういい加減ねキャンプして外で食べたいよね。超うまい。この間動画撮影した時に確かカレーかなんか次やるなんて言ってたけど、結局なんか忙しくてね、なんか豚麺になっちゃったけど、まあ次こそはカレーか、あれカレーかなんつったんだっけな、ペヤングっつったんだっけな、なんだっけな、確かカレーっつったのかな。カレーもいいけど、ここで焼肉もやってみたいよね。次はやっぱり外でやりたいっていうか、やりましょう、やりますっていうことでね、また次回いつになるかわかんないですけど、ゾットマンチャンネルをですね登録していただいて、またアップする時をですね楽しみに待っていただければと思ってます。じゃあ今日もですねお付き合いいただきどうもありがとうございました。